930g、33.5 インチ、3つのタイプのバットを持っているこの松井。 A のバットが基本形、 B はグリップをやや太くしてあります。そして C のバットはさらにグリップを太くした新しいスタイル、やや短くしてグリップを太くしました。高校時代は金属バット、その金属バットにグリップの部分はテープを巻いて、そのグリップを太くして持って打席に入っていたというこの松井です。まだ試行錯誤を続けながら自分のバットを探しているこの松井秀喜、ルーキー18歳。このボールの見逃し方というのはね、非常に良くないですね。これもいい当たり、左中間だ、左中間だ、レフト前ヒットになった。さあ松井は三塁を回ってホームに向かう。ジャイアンツ2点を返した、2点を返しました。4対2、駒田のツーベース、松井のツーベース、そして大久保のヒット。この回4球で2点を取りました。ジャイアンツ松井プロ入り2打席目で初ヒット初打点、そして今初得点を記録しました。そして初打点がつきました。しかもその後ホームを踏んで初得点が記録されています。竹内さんにちょっと分析してもらいましょう。非常にそのキャンプ当初のですね、はい、軸がぶれない、そういうバッティングになってますね。それと右腕がですね、非常にその大きく使えるようになってきたような気がしますね。右腕、はい、はい、リードする方の手になりますね。そうですね、はい、リードする方の手が非常にその良くなってるんじゃないでしょうかね。ボールに対してしっかりと自分のグリップエンドをね、向けてボールを捉えに行くっていうんですか、その右腕のボールに対する角度みたいなものが非常にしっかりしてるんじゃないでしょうかね、はい。